Meet your favorite from 長崎、6日目を迎えました。そして今日はプラハをね散策するんですが、泊まったホテルがこちらです。ユリウスというねレジデンスでございまして、素晴らしかったです。さあ今日はですね、このゆっくり過ごせるのが最後ということで、プラハ満喫したいと思います。さてこれからプラハのトラムに乗ります。路面電車なんですけれども、とっても便利なんですね。で乗り方がちょっと変わってまして、切符を買いましてね、ここに30分って書いてありますね。これ30分券なんです。運賃は区間ではなく時間ということになります。うっかり期限が切れないようにお気をつけください。他にも1日券だとか1週間券だとかそういったものがあるので、自分の乗るタイミングに合わせて、購入していただくといいと思います。車内にある機械にじっと読ませると時刻が刻印されます。そこから30分有効だよというチケットなんですけれども、あとはもう自由に地下鉄、トラム、バス乗り降り自由で所持しておくだけでいいです。トラムでまず向かったのは町のシンボル、プラハ城です。見えてきました。聖ヴィート大聖堂です。さあプラハ城というのはヨーロッパでもね一番大きなお城ということになるんです。そしてこの聖ヴィート大聖堂の大きさ、お城の中にある大聖堂なんですけれども、圧倒される大きさです。綺麗ですね。そうして綺麗ですよ。本当にこの外側のね細かい細かい装飾、それからね中に入るとまたねミュシャのステンドグラスがあったりするんですよ。本当にね一度来てみてください。なんかずっと見てられます。さあいよいよくぐりますよ。ここをくぐるとカレル橋です。はい、これから渡ります。カレル橋です。このカレル橋はおよそ700年前に着工して、そして長さが500メートル以上あるんです。このようにですね30体の銅像が建てられています。700年前のオリジナルの橋がそのまま残ってるってすごいことですよね。このカレル橋の多くの銅像の中でも一番愛されているのがこのネポムクの像、ヤン・ネポムツキの像です。14世紀に火炙りにされて落とされてしまったんですけれども、でもこのチェコの人たちはこのヤン・ネポムツキーという聖人を特別愛していて、そしてこの台座のこのネポムク、まさに落とされる
ネプムクゾウに触ったり、それからこちらの犬ですね、この犬の像に触ったりするともう一度プラハに戻ってこられるだとか、健康が守られるとか、恋愛成就とか、いろんな、まあ、皆さんにとっての幸運が訪れるというふうに言われています。そしてプラハ城もここから望めるんですね。特別綺麗な場所ですよ。いい景色すぎて夢みたいですね。チェコはオーガニックにすごく力を入れている国なんですけれども、オーガニックのコスメ、これもね楽しめるんですよね。マニファクトゥラというところにやってきました。やってきたのはマニファクトゥラというコスメブランド。ビール、モラビアワイン、バラなどチェコの伝統的でオーガニックな素材を使ったコスメを展開しています。チェコのお土産といえばっていうことでね、あのマヌファクトラをいただくことが多いんですけど、人気の商品を教えてください。Yeah, we have our best seller. Men absolutely love beer collection. This one is our absolutely best seller. It's beer shampoo. It's a best seller not for just for men, also for the women. And also women loves the products for face, for skincare. And we have a rose collection with anti-aging effect.チェコの国の花、菩提樹を使った新シリーズもおすすめだそうです。これから日本に進出する予定ってありますか？Currently we don't have any plans to expand to other countries, but we never say never. But we have e-shop with worldwide shipping. Oh! 上でね、ワークショップできるんですけど、ワークショップのスペースがかわいい、ロマンティック。ドブリデン、わー素敵なスペースですね。ワークショップではオリジナルのビアシャンプーを作ることができるんです。作り方も簡単。マヌファクトゥラのビアシャンプーに好きな香りを加え、さらに好きな色をつけていきます。完成しました。私のちゃんぽんシャンポンです。シャンポンっていうのはチェコ語でシャンプーという意味なので、まあ長崎とチェコっていう意味を込めてちゃんぽんシャンポンです。旅の思い出とお土産も作ることができる素敵な体験でした。さあ今日はグルメ三昧ですよ。これから伺うのはチェコのビール好きの間では知らない人はいないというウッピンカスです。ドブリデン。ドブリデン。Welcome to restaurant Upinkasu. It's the oldest Czech traditional restaurant and pub in Prague, where the first class Pilsner Urquell beer has been drawn since 1843. And at Pinkas restaurant, we offer you the genuine Czech cuisine and the best beer in Prague. Oh, チェコで一番美味しいビールと料理を提供すると自信満々ですから、早速行ってみましょう。Let's go! Let's go!こちらのレストランウピンカスーはチェコでとても有名なお店です。例えばチェコの初代大統領も行きつけで、こちらの席で食事を楽しんでいたようです。さらに当時瓶詰めが主流だったビールを樽から直接注いだ元祖でもあるそうです。180年も前から美味しいビールへのこだわりがすごい。
そしてシェフが腕を振るうチェコの伝統的な料理も絶品ばかりです。お店の伝統を支える料理長にお話を伺いました。料理を作る上で一番大切にしていることは何ですか？チェスキー、nebo řízení。Tak, jak se to měli přijat. To, co tady lidi nemohli před 150, 160, 180, když se otvíralo, tak musí dostat dneska to sami. Používáme stejné recepty. Jdeme podle tradice. さらに、ビール、ピルスナーウルケルを最高の品質で提供するタップスターに、ビールを注ぐ上で最も大事なことを聞きました。musí být sklenice čistá a studená. A pak už teda jako ruce. And then skills, yes. それではお店の方の技術と情熱が詰まったビールとお料理いただきます。いただきます。美味しい。黄金色の美しいビールの色、すっきり飲める爽やかな味わい、苦味もあるけどさっぱりとした苦味、そしてやっぱこのクリーミーな泡が非常に美味しいですね。さあ早速いただきたいと思います。こちらはですね、ピンカスでとっても人気のある牛の胃の部分を使ったスープだそうです。いただきます。おー、具沢山。わーおだね、これ。取れるかしら。たっぷりいただきます。これは濃厚だね。スープ自体はさらっとしてるんですけど、やっぱりこの牛からエキスがたっぷり出てて、とってもコクがあって、ちょっとね塩気はありますけれど、スープなのにビールが進むタイプのスープです。さあ続いていただくのは、チェコに来たらこれを食べないとチェコに来たとは言えないと言われているトラチェンカというお料理です。いただきます。豚のあらゆる部分を煮こごりにしているらしいんですけれども、脂っこくないです。もう本当にマリネ、酸味があって、だけどマジョラムとかそういったスパイスも効いていて、さっぱりといただける豚料理です。これ美味しい。さあそれではいよいよこれですよ。このドーンとご覧ください。ローストダックです。リンゴの上に置いて焼いたそうで、3種類のクネドリーキが添えられております。これはちょっとちょっとちょっと、どのあたりから行こうかな。大きいですね。大きいよ、これ。豪快なお料理ですよ。よし。ジューシー。カモンのエキスがたっぷり出たリンゴのソースがね、甘みがあってとっても合いますね。このソースにこのクネドリーキ3種類食べ比べてみるっていうのも楽しくていいですね。さあデザートいただきたいと思います。こちらはですね、リンゴのフリッターらしいんですね。それにキャラメルソースをかけていただくんだそうですけれども、使われているバターがなんとビールからできたバターなんだそうです。皮の感じが面白いですね。サクッというよりもふわっとこうほどける感じです。アップルパイが好きな人は好きだと思う。とっても美味しいです。 And if you want to taste the best beer in Prague, come to Upinkasu. 今回はここまで。ただプラハのグルメ旅はまだまだ続きます。次回はチェコの伝統料理をモダンにアレンジしたとってもおしゃれなお店です。お楽しみに。大切な人を誘って訪れたいお店だなと思いました。